あるのかわからんけど、あったよ。このためにあったのか。ラッキー、全くその通り。マジか。すごいな。無理やな。6200 6200Z うわ
じゃねえ。テレロ。チーチプレスのなんだから。こうか。一応入りましたと。入りましたねと。これちょっと。ふうふうしたりして、でこれで、これはまあ、これでいいね。でもって、これ、こっちが、あれないかな、これ。どこでもいいんかな。まあ、どこでもいいんか。別にこれ、あれで、今度こっち、よいしょ。これ、うわ。これは、あ、スプリングワッシャーか。ウェーブワッシャー。こうか。ウェーブワッシャーだ。こんなん入っとったんだ。これで安定させとんか。こうだね。で、位置的には、これか。これが、こうか。お、入った。入った。あれ
とるけど、よいしょ。あるんかな。まあでもスプリングワッシャーがあるからちょっと染み込まんと入らんのか。これでとそういうことか。なるほど。こうか。こうで、こうか。こうだ。それで、いいよ。で、よいしょ。